1943年の北アフリカの港をちょっと想像してみてください。目の前には見渡す限り大量の木箱が山のように積まれているわけです。それはちょっと見ただけでげんなりするような絶望的な光景ですね。ですよね。しかもその山のように積まれた木箱を明日までに最前線へと届けないといけないんです。おまけに何万何十万という木箱には小さくてかすれた英語の文字がスタンプされているだけなんです。でも荷降ろしを手伝ってくれる現地の労働者たちは英語が全く話せません。これがあなたに与えられたとんでもないミッションなんです。それは無茶苦茶ですね。でもこれこそが第二次世界大戦におけるロジスティクス、つまり兵隊の最前線のリアルだったんですよね。その通りです。今回は戦場の記号を読み解くシリーズの第3回目、物と人を管理する兵隊の記号を掘り下げていきたいと思います。デジタル技術が一切ない戦場という極限状態の中で情報がいかに可視化され機能したのか、その驚くべき知恵の結晶である兵団の記号、これを探る旅に出たいと思います。はい、よろしくお願いします。早速ですが、木箱の謎から紐解いていきましょう。兵隊といえば物を運ぶための梱包ですよね。そうですね。アメリカ軍では陸軍と海軍で共通化された厳密なルールがあったんです。具体的にはどういうものですか？例えばオーソドックスの木箱から砲弾を束ねたコンテナ、そしてレーションなどで使われた段ボールですね。こういった梱包の仕様がとても細かく決められていました。そして重要なのはその表記なんです。箱には必ず内容物と数量、体積と重量が記されていました。中身は重さですね。それに加えて壊れ物や爆発物といった特殊な取り扱いの記述も文字で記されていました。その文字のサイズにも決まりがあったんですよね。確か16分の7インチから1.5インチの間でしたっけ？その通りです。だいたい1センチちょっとから4センチくらいの大きさですね。しかも手書きではなくステンシルかスタンプではっきりと塗装するルールだったんです。そこまできっちり決められていたのはすごいシステムだと思います。でも戦場のような暗闇やいつ敵から砲撃されるかわからない、そういう焦燥感の中でですよ、そんな小さな文字をじっくり読んでる余裕なんて本当にあるんでしょうか？まさにそこが文字による情報伝達の最大の限界なんですよね。やっぱり読んでる暇なんてないですよね。そうなんです。文字は情報を正確に伝えることには向いています。でも一瞬で把握するいわゆる直感的なスピードには欠けているんです。そこで採用されたのが文字の限界を補う色による識別というわけですね。そうです。色ならパッと見るだけで中身がわかりますからね。特に爆発物やガス弾のような弾薬は扱いを間違えれば大惨事になります。確かに砲兵が訓練弾だと思って撃ち出したら実は毒ガスの弾だったなんてことになれば致命的ですからね。だからこそ例えば爆発する砲弾、爆弾、手榴弾などは外観を黄色に塗ることが定められていました。黄色ですか。映画などでよく見る MK2 手榴弾、パイナップルって形が似ているからそう呼ばれていたんだと思っていました。でも真っ黄色な外観も相まってのネーミングだったんですね。そうなんですよね。でも戦場で黄色ってかなり目立ちますね。ジャングルとかだと浮いて見えそうですけど。まさにその通りでして、戦争が始まると敵から発見されやすいという理由でベースの色はオリーブドラブ、つまり暗緑色に塗り替えられました。やっぱり。そして代わりに黄色の帯や文字が使われるようになったんです。目的と実用性のバランスを取ったわけですね。他にも色分けのルールはあったんですか？はい、完全に色分けされていました。例えば化学剤はグレー、訓練用は黒、演習用は水色といった具合です。かなり細かいですね。消火器用の弾薬についても同じようなアプローチだったんですか？消火器用の通常弾には赤の帯が引かれていました。赤の帯ですね。鉄鋼弾、つまり装甲を撃ち抜くような弾はどうですか？鉄鋼弾には水色と黄色のストライプがパッケージに引かれていました。これなら箱を開けなくても色のパターンを見るだけで中身の性質が一瞬でわかります。一目でわかるのは素晴らしいシステムです。でも1942年以降になるとカモフラージュのために箱自体が茶色に塗られるようになりますよね。そうなんです。加えて工場から出荷する段階であらかじめ弾をクリップやベルトに装填した上でパッキングする方式が取られるようになったことで色だけでは中身を伝えるのに不十分になったという事実があります。なるほど。
単にこれは30口径の弾丸ですっていう情報だけでは現場で使い物にならないんですね。そういうことなんです。前線で戦っている兵士からすれば、ライフルにすぐ押し込める8発クリップ済みの弾丸が今すぐ欲しいのか、それとも機関銃にすぐセットできる250発ベルト済みの弾丸が欲しいのか、中身の状態がそのまま死活問題になる。まさに。そこで1943年から導入されたのがこのシルエットなんですね。はい。箱の表面に中身の姿をそのまま描くシルエットというアイディアが採用されました。箱に実際の形を描いてしまえば、文字が読めなくても中身が何か直感的に分かりますもんね。そういうことです。これ冒頭の北アフリカの港の状況につながりますよね。まさにそうです。英語で説明するより絵を見せた方がはるかに早いですからね。確かに言葉の壁という現実を乗り越えるための工夫だったんですね。特に食料、つまりレーションの箱にはとても分かりやすいシンボルマークが使われました。どんなマークですか？ C レーションや K レーション、そして10人分がセットになった10 in 1レーションの箱に大きく書かれた三日月のマークです。三日月のマークですか？なぜ三日月なんでしょうか？何か深い理由があったわけではないんですよね。はい。起源をたどると南北戦争の頃の部隊記号まで遡るんですが、意味自体には深い理由はないんです。現場において圧倒的に重要だったのは意味よりもその視認性だったんです。つまりどんな悪条件でもはっきり見えるかどうかということですね。そうです。言葉が通じなくても三日月のマークが書かれた箱を指さしてあっちの食堂エリアへ運んでくれと手振りを交えれば指示が通るわけです。なるほど。それはもはや直感的なコミュニケーションの勝利ですね。その通りです。言葉を返さずにアクションを促すデザインの力ですよね。ただここでちょっと疑問が湧くんですよ。何でしょうか？箱にシルエットや三日月の絵を描いただけですよね。それだけであの地球規模のサプライチェーンが本当にうまく回ったんでしょうか？というと、絵を描くこと自体はアナログな工夫ですよね。それだけで長い補給線のネットワークがシステムとして管理できるとは思えないんです。そこに気づくのはかなり鋭いですね。実は絵を描くという現場レベルの工夫と並行してシステムそのものを革新する別のアプローチが行われていました。それが AIC と呼ばれる弾薬識別コードの導入です。これが物流そのものを改革したんです。 AIC、アメリカ軍が使用するすべての弾薬を弾の種類、装填方法、梱包の状態ごとにたった5桁のアルファベットで整理した情報の圧縮率がとんでもないですよね。例えば T1EHA という5文字のコードがあります。 T1EHA ですね。最初の T はライフルや機関銃などの弾薬を示す中分類ですね。その通りです。そして残りの EHA がさらに細かい仕様を表します。30口径 M1 ガーランド用の通常弾の8発クリップ弾薬をキャンパス製のバンダリアという布製の団体に詰めた1344発入りの木箱の梱包であることを、それを全て表しているんです。いやー、すごいですね。たった5文字にそれだけの情報が詰め込まれているんですか？そうなんですよ。この圧縮されたコードによって前線と補給基地との間の発注処理が劇的にスピードアップしました。間違いも起きにくくなり、見事な情報の整理術だったと言えますね。ならば弾じゃなくて壊れた兵器の修理用の部品はどうしたんですか？部品の方が弾よりはるかに種類が多くて複雑ですよね。小さなネジからエンジンのパーツまであるわけですし。まさにそこがアメリカ軍の兵隊にとって最大の弱点、アキレス腱だったんですよ。そうなんですか。そしてそれが戦後の国際標準化の礎にもなったんです。どういうことですか？実は第一次世界大戦の頃からピースマークとして A や E といったアルファベットを使ったり、共通部品にタクシー番号をつけたりする仕組みはあったんです。はいはい。でも第二次大戦でフォード、クライスラー、ダッジといった民間の自動車産業が一斉に兵器の製造に参入したことでシステムが完全に崩壊したんです。なぜですか？民間の力が入ればたくさん作れるんじゃないですか？作れるんですが、ルールがバラバラだったんです。全く同じ規格の一つのベアリングがあるとします。でもそれをフォードで作るかクライスラーで作るかによって全く同じ部品なのに
メーカーごとに5つも異なる部品番号が存在してしまったんです。そのせいで目の前の倉庫に使えるベアリングがあるのに番号が違うから在庫切れですって言われて戦車が直せないなんてことが起きたんです。うわー、戦争の真っ只中で狂気の沙汰ですよ。はい、これを当時の兵器局はナンバーズラケット、つまり番号の詐欺と呼んで頭を抱えました。同じ部品が5つの別々の木箱に分けて保管されているなんて船の輸送枠のとんでもない無駄遣いですからね。ですよね。しかもですね、ここで最新のテクノロジーがさらに事態を悪化させたんですよ。どういうことですか？ 1941年に在庫管理を迅速化しようと最新の IBM のパンチカード式集計機を導入しました。おー、コンピューターの祖先ですね。それならパンチカードで自動化すれば解決したんじゃないですか？いいえ、それが違うんです。初期型の IBM の機械は特定の入力欄では数字の穴しか読めずアルファベットを処理できなかったんです。さっきのピースマークって A とか E のアルファベットが入ってますよね。はい。だから何十万という従来の部品番号がそのままでは最新のシステムに入力できずエラーを連発して物流のシステムが崩壊寸前に陥ったんです。現代でもよく聞くシステム導入失敗あるあるが国家規模の大戦争の裏側で起きていたんですね。その通りです。その絶望的なエラーから一体どうやって抜け出したんですか？もっと泥臭くて力技に出たんです。なんと既存のバラバラなメーカー番号やピースマークを全て破棄したんです。そして全部品に公式のパーツ番号を新しく割り当て直しました。兵器の部品を全部一から振り直すってとんでもない数ですよね。ええ、だから番号も5000万から9999万9999までの7桁の数字を使いました。7桁？しかもそれをコンピューターで一瞬でやるわけじゃありません。まさか。人員不足の中24時間体制、昼夜に交代でスタッフが手作業で一つの部品と新しい数字を紐付けていったんです。手作業？なんというか担当者の気持ちになるとゾッとします。そして血の滲むような努力の末、1944年全10巻に上る ORD15 という巨大なカタログが完成しました。ほうほう。ここには約75万点ものの部品番号が収録されました。75万点？それができたことでどうなったんですか？このカタログを開けば、ここに違う番号が刻印されているけど、実はこのフォードの部品とクライスラーの部品は全く同じもので互換性があるぞと誰でも気づけるようになったんです。そこでようやく目の前の戦車が直せるようになったんですね。はい、この標準化への努力が戦後のあらゆる産業にどれほど大きな影響を与えたか計り知れません。7桁の数字が兵器を直し命をつなぎ、そして現代のグローバルなものづくりの基盤にまでなった。ここまでで物の管理についてはよく分かりました。はい。でも軍隊において最も重要な資源はやはり人ですよね。まさにその通りです。物と同じように人を記号化して管理するという方面ではどうだったんでしょうか。泥だらけの戦場に人事ファイルは持ち込めませんからね。そこが最後の重要なポイントです。泥だらけの戦場で個人を識別する唯一の記号、それがドッグタグです。銀色の金属のプレートですね。よく首から下げているあれですね。はい、あれです。あの小さなプレートには一体どんな情報が刻まれていたんでしょうか。そこに刻印されていた情報は生命、認識番号、血液型、そして重要なのが破傷風の予防接種年です。発症風ですか。確かに泥まみれの前線では敵の弾に当たらなくても錆びた釘を1本踏んだだけで致命傷になりますからね。いつワクチンを打ったかが分かれば医療チームがすぐに適切な処置を行います。さらに C はカトリック、H はヘブライ、P はプロテスタントといった宗教指定や1943年までは近親者の連絡先も含まれていました。自分が死んだ時どこの誰に連絡してどんな宗教の儀式で葬ってほしいか、その情報が首からぶら下がっている。すごいプレッシャーというか重みですね。だからドッグタグは必ず2枚1組になっていました。1枚は亡くなった方の遺体につけたままにし、
もう1枚はその場に立てた木の墓標に打ち付けるためです。そうすることで後から適切な宗教的配慮を持ってその人を弔うことができるようになっているんです。負傷して生きている場合はどうなんでしょう。野戦病院などに運ばれるとき、その人の情報や怪我の状態はどうやって引き継いだんですか？その時に活躍するのがエマージェンシータグです。最前線の衛生兵が負傷者の服に針金や紐でくくりつけるカーボン式輻射式のカードです。ここには生命や診断内容だけでなく、止血体を使ったか、モルフィネをいつどれくらい打ったかが記録されます。命に関わるとても重要な情報ですよね。確かに、意識不明で野戦病院に運び込まれたら、自分が誰でどんな処置をされたか口で説明なんてできませんよね。しかも部隊から離れて後方の病院へ収容されると、患者を知る仲間は周りにいません。だから患者の取り違いなどが起きないように、野戦病院で作成されるカードには身元を示す氏名と認識番号は原則として手で記入せずに、ドックタグを使うように定めていました。ちょっと待ってください。氏名や番号を手でカルテに書き写しちゃいけない？じゃあどうやって記録を残すんですか？代わりにピストル型の刻印機を使ったんです。患者のドックタグをこの刻印機に挟んで、医療記録のカードに押し当ててガチャンとやると、ドックタグの情報が転写されるんです。カーボン紙を挟んで物理的にタグの文字をカルテにスタンプする仕組みですね。うわー、そういうことか。ドックタグって端っこに小さな切り欠きと呼ばれるへこみがありますよね。ノッチーですね。はい。昔からあれは何のデザインだろうと不思議に思っていたんですが、もしかして。お察しの通りです。あの切り欠きは単なるデザインではなくて、暗闇や混乱した野戦病院の中で刻印機の決まった位置にタグをカチッと正確に固定するための物理的なガイドラインだったんです。いやー、鳥肌が立ちました。つまりドックタグって兵士が首から下げている活版印刷のハンコそのものだったんですね。まさにその表現がぴったりです。人間を部品のように無機質にデータ化、記号化しているようでいて、はい。実はその根底には絶対に誰一人として見捨てない、決して名もなき兵士にはさせない、間違えないというすごく深いヒューマニズムが込められている気がします。情報というものを極限の環境下でいかにノイズなく確実に届けるか、言語の壁を越える三日月のマークから一瞬で中身を伝える弾薬のシルエット。コンピューターの限界を人間の手作業で乗り越えた75万点の部品データベース、そして泥まみれの兵士の首で光る命と尊厳の記録であるドックタグ。文字が読めない状況、暗闇のパニック、メーカーの規格違い、そして戦場でのヒューマンエラー、そうした全ての障壁と混沌を超えて何百万もの命と膨大な物資を地球規模でつなぎ止めたのは、この巨大で泥臭くて驚くほど強靭なアナログネットワークだったんですね。現代の私たちが当たり前のように使っているグローバルな物流やデータ管理システムの原点は、間違いなくこの時代の極限状態の中で磨き上げられた知恵にあります。今回の深掘りはここまでです。もし今回の内容を楽しんでいただけましたら、高評価とハイプをお願いします。ぜひお願いします。戦場の記号を読むシリーズ、次回の4回目は最終回となります。いよいよ最前線、泥と硝煙まみれで声も無線も通じない中で、いかにして敵味方を識別し意思を疎通したかについて見ていきたいと思います。最終回もかなり熱い内容になりそうですね。ですよね。最新の動画をお見逃しないようにチャンネル登録もぜひお願いします。それではまた次回の深掘りでお会いしましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。